シュマンは阿蘇市宮地にあります高森歯科にお勤めの女性をご紹介します。よろしくお願いします。お願いします。まずお名前と年齢を教えてください。はい、高野美咲、22歳です。はい、高野さんはどちらにお住まいですか？と、うちの牧に住んでます。はい、もう阿蘇市出身。阿蘇市出身の阿蘇育ち。阿蘇育ちです。なるほど。はい、高野さんはこちらにお勤めになってもどれぐらいが経ちますか？今半年ですね。半年。じゃあ4月。4月から。はい。普段はどんなお仕事をされてるんですか？普段はですね、歯石取りやブラッシング指導、あとドクターの先生のアシスタントをしています。お勤めになっても半年ですけれども、お仕事楽しいですか？楽しいです。はい、今までに患者さんとのやり取りの中で何かいい思い出だったり楽しいことなんですか？とまず患者さんに、気持ちよかったとか、また来ますって言われる言葉がとても嬉しいですね。励みになりますよね。はい、ではちょっとプライベートなこともお聞きしたいんですが、22歳ということで、はい、結婚願望とかはありますか？結婚願望ですか？もう22なんで、まあ、少しは考えてます。はい、いつぐらいまでに結婚したいとかありますか？そうですね、もう26から27歳ぐらいまで。いい時期ですね。もし阿蘇市でデートするならどこに行きましょうか？おすすめの場所とか。おすすめは草千里ですかね。ちょっと動物が好きなので。どんな男性がタイプですか？一緒にいてちょっと楽しい、とか面白いなと。分かりました。では最後にあちらのカメラに向かってお勤めの高森歯科の PR お願いします。はい、高森歯科医院ではお子さんからお年寄りまでとても引き出しやすい歯医者さんです。誰でも気軽にお越しください。はい、とてもフレッシュな感じの初々しい高野さん、今月はご紹介しました。ではあちらのカメラに向かって一緒にお願いします。はい、では行きますよ。せーの、フレッシュマン。さよなら。すいません。とても可愛いです。